あれ？なんかお腹すいたな。なになに？肉味噌簡単アレンジ、美味しいそうめんの作り方。へえ。これやろっかな。こんなタイミングでそうめんがあるの？こしょこしょこしょりんか。皆さんこんばんは。元男の子の青木かのんです。本日はダーンダーン、こちらは何でしょう。わ、すっげえなんか顔が白飛びした。そうめんとあと肉味噌キャベツ用のなんか元みたいのを買ったんですけども、クラシルさんのレシピを参考にそうめんアレンジ肉味噌編やってまいります。久しぶりの青吉クッキングですね。ん？いや分かってますよ、そんなのクッキングでも何でもねえよみたいな。いやいや、中堅 YouTuber ですよ。そんなね、自炊する暇はな。肝心なひき肉は今冷凍庫から出して解凍中なので、この後私は初のクッキングをします。ちょっと解凍して待ちます。早く解凍しないかな、待ちくたびれちゃうよ。いいね、溶けてるじゃん。どこで覚えたのそんな遊び。お恥ずかしいんですけど、私は今まで自炊っていうものをしたことがほぼないんですよね。作れるとしたらざるそばとかなんかそうめんとかそんぐらいですかね。あっつ、マジで。ほら、ブニョブニョです。これいいのかな、いい感じに解凍してます。解凍してる間にちょっと作り方をおさらいしときましょうかね。卵黄も卵黄上に乗せるんだな。もうそんぐらいでいいよね。まあ、キュウリあればいいんだけどな。まあいいか、オッケー、簡単じゃん。そんな舐めてもらっちゃ困るぜ。やばいやばい、間に合うな間に合うな。肉味噌を作るには豚ひき肉 120g で炒めて、で火が通ったらこれを入れるってことか。 OK、 解凍し終わったんでひき肉を入れます。うわー、怖いよ。あー、いい匂い。お腹空いた。で、そろそろ元を混ぜればいいんですかね。よいしょ。中身はこんな感じです。見えねー、さっと。あー、あ、おいしそう。いい匂い。そしたらお次はそうめん茹でます。料理すると結構熱くなるんですね。料理人になった気分。茹でてる間に卵黄も準備完了。誰、はい、書き留め。ちょっと一回じゃあ火消します。え、何書き留めって。そんな知らないですよ、青木は。はい、あ、こんにちは。書き留め。ああ、はいはい、はい、ありがとうございます。はい、あ、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
なんじゃこりゃ。やばいやばい、茹ですぎ。茹で上がりましたのでこれを入れます。これで、約2分です。いいんじゃないの。うん、いただきます。そうか、卵割る儀式しなきゃいけないのか。うわー美味しそう。こんな感じでございます。気に取ってる。混ぜた方がいいのか。これってもうぐっちゃぐちゃに混ぜた方がいい。じゃあ混ぜます。今混ぜます混ぜます。果たしてどんなお味なんでしょう。うん、美味しい。全然そうめんと別物みたい。止まんない。あのね、お肉もめちゃめちゃ美味しいんですよ。うん。こんなにお肉が。普通の麺とは違ってそうめんなんでだいぶヘルシーに食べれると思います。こんなに少ない材料でかなり満足度が高いんで、ニンニクとかもしくは生姜を混ぜたらもっと美味しいのかなって思いましたね。ごちそうさまでした。今回はそうめんの肉味噌アレンジを自炊しました。自炊だからね、これは。あ、指差しだね、これ。自炊ですからね。ぜひ皆さんの感想お待ちしております。他になんかアレンジおすすめだよとかあればぜひ教えてください。なんか動画でやれればいいなと思ってます。もしこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします。ツイッター、インスタグラム、そしてサブチャンネル、青木かのの秘密箱は週4回更新してますので、そちらもぜひ画面の下からチャンネル登録お願いします。また次の動画で。ハワ